ただいま。おかえり。最近夫に健康のためジョギングをさせているのだが、ただいま。おかえりなさい。うちの愛犬はあなたちゃんと走ってきた？ママ、体熱くないよ。この汗も嘘でしょ。ごめん。夫がサボってきた時だけ吠えること。